はい、ゆうすけです。今回は、ワンピース DXF The Grand Line Man 15th Edition Volume 7のトラファルガーローをゲットしました。はい、デラックスフィギュアですね。ドラゴンボールのやつはちょいちょい動画出してるんですけど、ワンピースは初めてですね。はい。これは2015年の2月5日より順次登場ということなんですけど、はい。今日たまたまゲームセンター行ったら、これ見つけたんで、はい、ゲットしました。はい、僕にしては珍しく700円取れました。はい、いつも最低でも2000円ぐらいかかるんですけど、はい。ゲームセンターの UFO キャッチャーでゲットしました。で、一番新しいのだと、ドン・キホーテ・ド・フラミンゴでしたね。はい、でもトラファルガー・ローが、僕、ワンピースキャラでもかなり好きな方なので、はい。まあ、これだけにしときました。はい。エバギー、トラファルガー・ロー、キザルの順番ですかね。僕好きなの。はい。で、これ実は、もう開封してあるんですけど、ちょっとこの開封前の動画のとこだけ音割れがすごいひどくて、もう一回撮り直してます。はい。まあこの後は、はい、開封動画、開封した後の、はい、動画になってます。はい。じゃあ箱を見ていきましょうか。はい、こんな感じで、かっこいいトラファルガーロー。かっこいいなぁ。帽子ないやつ。はい、こんな感じです。はい。では、この後開封動画になってます。はい、どうぞ。はい、箱から出しました。かなり厳重になってますね。ワンピースのデラックスフィギュアは初めてなんですけど、ドラゴンボールの何回かゲットしたんですけど、はい、こんな感じです。じゃあ組み立てますね。はい、組み立てました。いや、かっこいいっすね。イケメン。ちょっと刀持ってるやつが好きなんですけどね、僕。ちょっと刀ないの残念ですけど、まあかっこいいっすね。内側は虎柄ですね。で、この、なんていうの、長いのもかっこいいですね。この竹っていうのかな。が長いのがかっこいいですよね、なんか。ちょっとぼやけてる。あ、でもあれっすね、一番くじのフィギュアの方が、クオリティ高いかな、とは思いますね。もうちょっとでかいですしね。はい。ちょっと一番くじのトラファルガーローのフィギュアも欲しいっすね。出ないかな。マークもあって、この、手の、タトゥーかな。もあって、後ろはこんな感じです。まあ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 、かっこいいですね。ちょっと一番くじのやつと並べますか。はい。あ、やっぱこう並べると一番くじのやつの方がでかいですね。ちょっと、すいません、いろいろぶら下がってますけど、これエースですね。2月のやつかな、これ。こう見ると、こう並べるとやっぱ一番くじの方がクオリティが高くてでかくて、まあかっこいいですけどね、これでも。全然、はい。めちゃくちゃなってますけどね。いろいろ乗ってぶら下がってますけど。うん。まあでもかっこいいんで、いいでしょう。今度は一番くじのローのフィギュア欲しいっすね。そのうち出ないですかね。はい。というわけで、ワンピースのデラックスフィギュアのトラファルガーロー
の開封動画でした。ご視聴ありがとうございました。